停止年齢20歳なんですけど、うんうんうん。なんですけど、笑ってない笑ってない。笑ったよね今。20歳何がおかしいの？20歳なんですけど。まずいまずい。もう20歳なんですけど。じゃあ今日の配信は終了ということで。もうなんかもうそれはちゃんとね同じ以上に偽りを持っているマリンにつなげさせていただくとして、そうなんだ。いやそんなことはない気がするけど。そんなことはないか、そんなことはないね。それもまずいか、ちょっとマリン先輩に。やめろやめろ。今日バースデーがあるそうリリーがおかしいこと言うやつだったわ。危ねえ危ねえ。ブレーキにならないとやばい。